信長でございます。なぜ信長は誰によって殺されたのか、もうお気づきのように日本という国は、二重構造になってますね。これは常に覚えておかなきゃいけません。二重構造、したがって建前と本音、裏と表とかいろいろ言ったのはそういうところから来てますね。で、支配階層と非支配階層だけども、その支配階層の中にもいろいろあります。その中で一番強いのが古代ユダヤ、古代ユダヤ、ある時はこの圧迫も受けるわけですね。日本は民主化された、民主化なんて関係ないです。古代ユダヤの人にとっては自分たちが先民であるという使命をいかに果たすかと、そのためです。で、今までずっとやってきたわけですね。で、ここに一般に一般人というのが私おるわけですね。で、この上からのそれなりの情報といいますか、聞かせてもいいことをマスコミで言うわけです。で、新聞でも、とんでもない新聞、あるいは右寄りの新聞とかいろいろあるよね。それで世論というものを作っていくわけです。だからこの橋渡しをしたり、あるいは下からの情報を集めたりする人、これがヤタガラスです。だから上がったり下がったりしながら情報を集めていく、完璧ですね。さっきちらっと言いましたが、ヤタガラスの人々はその血を受けている人だけでも20万と言いました。約20万、ほとんどは姓もなければ名字、名前もない、名字も名前もない。で、それで一生置いていくわけです。そんな人がおるんですね。で、この中に混じって情報収集するヤタガラスの人たちもおります。今日信長がなぜ殺されたのかという一つのことで、伊賀のことをちょっと話しなくちゃいけません。あるいは甲賀、伊賀甲賀、今は、三重県と滋賀県に分かれておりますが、山また山、新名神高速道路っていうのはそこを走ってる。で、信長は本能寺の変の少し前にこの伊賀および甲賀の人たちをものすごい逆させたね。これはもうダメだ。先ほど、さっき信長のデスマスク、信長の首ってことを言ったんですが、信長自身の首が何で残ってたのかと思うぐらいですが、大爆発でしょ。もうその時代には火薬というのがありました。鉄砲というのがあったわけですから、火薬というのがあったわけですね。で、ドカーン、だからもう信長はもうちりぢりバラバラになっちゃって吹っ飛んじゃって何もわからないとかいうことがありますが、首をやっぱり握って抱きかかえて逃げた連中がおるわけです。恨みもつらみももういっぱいや。それがおそらく伊賀が信長によって蹂躙されたことに対しての、まあ、復讐じゃないでしょうかね。伊賀、甲賀って不思議なところですよ。僕ある時お話したことがありますが、例えば松尾芭蕉という人がありますね。古池や川津を飛び込む水の音ってやってるわけです。そんなしょうもないことで偉いんですか。古い池に川津が飛び込んでポチャンと言うた、なんで偉いんですか。考えてみたら大したことないんですよ。芭蕉は偉い人やという前提に立ってそれを見るから、ほら偉いことやねな、俳句ってな、偉いすごいねな、という見方ができますけども、もう一つ考えてみたらしょうもない。もう一つは何か意味を含んでんのちゃうかと。ねえ、古池は何を表すんだろうか、川沿は何を表すんだろうか。いっぺんゆっくり芭蕉の俳句を点検してください。彼は忍者です。だから伊賀の人ですね、伊賀。それから皆さん奥の細道という紀行文してらっしゃると思いますが、芭蕉は江戸からずっと北へ北へ行きまして、当時幕府が一番恐れておった大名は誰かと言ったら伊達政宗、仙台、そこへ潜入してますね。ほんで詳しく調べてる。だから芭蕉と一緒に行った空という人がおりますが、その空が書いた紀行文と芭蕉の紀行文はほとんど違う。内容はバラバラや。そうなってるんです。だから奥の細道だけを読んではダメですね。
これまた前に言ったことがありますが、例えば絵描きで葛飾北斎としておりますが、葛飾北斎という人は、長野県のある町でずっと追ってその藩を調べ尽くしてるわけです。せやなかったあんな絵のと絵を描く人が同じところにとどまって、あんなお寺の頼まれた絵をもう一生をかけて描きますか。絵を描くということは地図を作れるわけよ。絵を描くという人は人の似顔絵を作れるわけよ。だから私たちが言う忍者といったらすぐに黒い服装で黒い面をつけてるやつだと考えるか分かりませんが、たくさんおったわけです。今度の春坂本龍馬についてここで話しますが、ヤタガラスとの関係において二重構造の中で坂本龍馬はここで春を話する。秋西郷隆盛、私は西郷隆盛ってあの大きな目をした人、あれは絵です。西郷隆盛の写真と言われるものは一切残ってない。彼は鬼和番なんですね。 鬼和番、鬼和番って何、忍者です。あんな大きな体して、あんな大きな目つきした人が鬼和番、おかしいじゃないか。だから誰も西郷の本当の姿を見出してはいません。日本の最高の情報機関は伊賀甲賀、もう一つは柳生です。奈良の柳生、これも情報機関。そしてやがて服部半蔵という人が、その中で出てきます。だから私たちは東京の皇居に行きますと半蔵門というのがある。そこからまっすぐ大塩街道が出てます。だから皇居、つまり江戸幕府の一番大事なもんを服部半蔵が抑えたわけです。忍者です。忍者なくして政治は治めることはできません。要は情報が大事なんです。今のようなマスコミがいっぱいいろんなものを伝えておりますが、ほとんど嘘です。かつてこの前の戦争で日本は勝った勝ったって言って、もううわーって言った、そのようにマスコミは使うわけですね。私たちは民主主義の時代で何でも公開されてるからって思うかも分かりませんが、それゆえに嘘なんです。さっきから言ってるじゃありませんか、建前と本音。これからの時代、皆さん激動の時代です。10月の17日、数日前やね、アメリカはデフォルトするんじゃないのと、世界はもうものすごい注目しましたね。しかしまあなんとかうまくいった言って、10月の16日にオバマサインして通ったって言って、皆さん早かった。アメリカの債務上限法案の問題、茶番でしょ。だから結局オバマという最高権力者を使うやつがおるわけで、後ろからオバマは操り人形みたいなもんや。そういう発想をしとかなくちゃいけないから、今日実は一つのテーマ、信長の暗殺、あるいはその前に日本国家というものは二重構造になっておるんですよ、だから天皇家も表と裏があるんですよという話をしてるわけです。あなたがこれから一人で生きていく時代において、そういう発想というか、次の言葉いいな、そういう方程式で物事を見てほしいから。だから僕の今話していることはマスコミでは取り上げられません。ダメなんです。本当のものを言われると困る。さて伊賀と甲賀、この人たちを信長が大虐殺しました。司馬太郎のあの全集の一番初めはフクロウの城です。あれは甲賀、伊賀甲賀で殺された連中で生き残った忍者がいかに復讐するかという物語でしょ。あれは物語ね。2番、信長が殺された一つの原因はここにある。そうです。もう一つの問題はやっぱり八神城、後でお帰りの時にこの玄関で見られて、左向こう見たら丹波富士が見えるはずです。困ってたらダメだけど見える。そこへ明智光秀軍が信長から命じられて1578年から79年まで取り囲みました。
一遍登ってください。大した山じゃない。しんどいですよ、きつい。なんでや、尾根、尾根、尾根ですから。山の尾根って言うでしょ、尾っぽと根っこの根ね。でこういうふうになってる山の尾根伝い。こっちから見たら一つの山みたいに見えますが、違う、尾根がいっぱい走ってる。だから人間が走れるのが、あれ歩けるのはここやん。人二人がやっと通過できる。こちらの崖、こちらの崖ものすごいきつい。だから下から攻めてきてもすぐやれる。だからあんな山でなんで1年かかって、最後は兵糧攻めですね。食べ物が入ってこないから降伏せられなかった。そこで波多の秀春という殿様が明智光秀との交渉において安土へ行きますと言ったんです。信長と行きますと、降伏会議に行きますと。そこで明智光秀は分かりました、私たちが交わしたその条約といいますか契約がはっきり果たされるための保証として、明智光秀はここだけなんです、母を人質に出すと言ったんです。ある人はそれはお母さんじゃないよとかあるよとかいろいろ言うんですけど、おそらく本当だと思いますよ。ほんで明智光秀のお母さんということになるんですが、皆さん明智光秀を知っていらっしゃると思いますが、光秀が織田信長に抱え上げられたのは45、6じゃないですか。当時45、6言うたらもう年寄りですよ。沖縄という名前をつけますね。さっき松尾芭蕉沖縄って言いますが、大体沖縄って早起きやって意味じゃないよ、あの沖縄って。だからそれは大体、まあ、50近くなったら沖縄だね。だから今と昔とは全然感覚が違うんですが、45、6としましょう。ほんでやっと信長にまあ認められて、非常に立派な人ですから、あるいは朝廷とのつなぎ、あるいは幕府とのつなぎなんていうのはものすごい経験があったよね。だけどはっきり言って古事記でした。もうあっちの殿様にこっち、こっちの殿様に仕えたりいろいろやって古事記でした。そういう中から信長にまあ拾ってもらったわけですね。それから才能のまあ花が咲く木下藤吉郎、後の秀吉も古事記でしょ。それを信長が見抜けたんですね。その意味では立派な人です。で明智光秀は拾われるまで、もう今言った古事記ですから食うも食われない。その明智光秀を支えたのが母親です。だからもう明智光秀の母親ってのは光秀にとっては命なんですね。その一番大事な母親を人質として波多野さんに差し出しますから、波多野さんとしては安土に行って、私たちは今後契約通りのことを遂行しますということをお伝えしていただきたいっていうな。だからもう最高のものを出したよね。しかし信長は安土城も完成近き頃ですから、安土城に着いたかどうか知らんけど、その途中において波多野秀治および弟を殺す。殺したらええと。何でも人間は調子乗ったらダメだね。苦しい時は失敗しません。病気の時も失敗しない。人間は失敗する時は名声を博して自分の健康も調子がいいし、みんなから弔意を払えて歌われて仕事もうまくいった時こそ危ない。高ぶる者は退けられ、へりくだる者に恵みをくださるって、まさにそれは原則です。僕は先ほど聖書は宗教の本じゃないと言ったんです。分厚いです。世界最古の書物の旧約聖書を始めか終わりまで貫いておることを一つにまとめるならば今言ったことなんです。神は高ぶる者を退ける、へりくだる者に恵みを与える。これをして失敗したやつはいない。高ぶって必ず失敗する。必ず調子に乗るからね。あれは悪い奴は調子に乗らせる。謀略とは相手を上上げて調子に乗らせることでしょ。そしてはしごを外すという言葉もあるじゃない。神は高ぶる者を退け、へりくだる者に恵みをくださる。信長は安土城で調子に乗ってました。もう最高。僕はこの前安土城に登りました。きついね。そこの八神城の三条どころがこれはきつい。もうめちゃめちゃきつい。1572年に安土城は落城しますが、最近まで1946
年頃ですかね、第二次世界大戦の直前まで発掘は許されませんでした。不思議な城だね。きついですよ。ほんで登って降りてきましたが、登って上見たら、西側見たら琵琶湖がビカーッと見える。そりゃ綺麗ですね。夕日がビカーッと、もう琵琶湖全体を覆ってるんですから。で、遥か向かいに比叡山の山並みがずらーっと見える。信長はすごいお城を築いて天下富舞と言いました。天下を取る。人間天下を取るということはこういうことやなと思ってしみに思いました。で、後ろを振り向くと、もう今はずっと平野が広がっておりますが、当時はそこへ琵琶湖の水が入ってたんですね。だから安土城は山のように思えるか分かりませんが、ちょうど島のような状態です。で、きつい勾配です。そらええとこへ作ったやなと思います。自分の本拠地は岐阜ですからね。で、岐阜から出てきて京都を抑えればやがて天下を逃げる。大阪からは、あるいはおいでになった方がいらっしゃってるか分かりませんが、大阪、あるいは大阪城といえばすぐに豊臣秀吉、みんな思い出すのか分かりませんが、その構想を全部考えたのは信長です。信長の後を継いでるだけなんです、秀吉は。だから天才的な先見の明が信長にあった。それゆえに人間を人間と思わなくなっちゃった。高ぶっちゃった。皆さんぜひ覚えてください。今成功の絶頂にあるか分かりませんが、それが危ないです。我らは常に自らの心にブレーキをかけなくちゃいけないね。ある会社は社長も会長も健在なのに銅像を作るバカおるじゃない。数年経ったらダメや。大概企業が自社ビル持ったら大概ダメだろうな。周りの側権がよっぽど失敗しっかりしてへんだら。神は高ぶる者を退け、へりくだる者に恵みをくださる。そういう状態の安土城へ旗の兄弟は、つまり殿様が連れて行かれた。途中で殺される。そりゃ八神城に残っていた旗の家来たちがカーッと来ますぜ。それで光秀のお母さんおよびお付きの者に対して殺したんです。んで松の木に吊るした。最近まで、あるいはその二代目か三代目か知らんけど、最近まで貼り付けの松って残ってたんです。んであるいはそれをバーッと槍でついてお母さんを殺した。そして槍を血でついてますから、その血を洗わなあかん。八神城の上へ行きますと血洗いの池って今でも残ってる。だからね、八神城というところはもう何百年も前の出来事じゃなくて、もうゴロゴロしてるんですよ。そこでもっと大事なことは、明智光秀はその八神城が落ちた、あるいは殿様が死んだ、武士であろうと商人であろうと百姓だろうと殺してないです。蚊にしてください言ったら、よっしゃ。僕はね、羽田さんたちの背景を光秀はよう知ってたと思います。殺してない。だからこの辺りからおいでになった方々、この中にいらっしゃると思いますが、仮に百姓であってもその時代からずっと来てるはずです。ある人は、うちはもうずっと前からここやねんって人おるわね。もうずっと前からおる。殺さないです。普通敵やったら殺せますね。しかもね、この八神城の頂上に登りますと大きな白目影の石が立ってるね。石碑です。そこに、殿様の旗の、何ですか、秀春顕彰碑という石がダー立ってるんです、頂上に。で、僕はこの前笹山のお年召した方に、僕も年取ったけども年寄りの人に、あの大きな御影石どうしてあげたんですかって聞いたや。いや、私もまだ昭和2年に生まれたところですから、あの石をあげたのは昭和4年、私はわずか2歳、だからどんな方にあげたか分かりませんが、親父に聞くところによるとって言って話してくれた。その大きなごっつい石碑を竹でくるんで、おっついんですね。そして竹の道を作って、ゆっくりゆっくり、あるものは引き上げ、あるものは押し上げながら植え付けたそうです。立ってる今でも。その横のところに、後で言いますが、枯骨、枯れた骨が光を生ずという、その説明文が
漢文で書いてありますが、そのやつはガーッと大きいんです。筆を取った人は公爵毛利元明と書いてある。昭和の初めですからまだ公爵ってなったよね。高校博士団一番上の身分でしょ。要するに毛利の子孫だね、長州の子孫が筆を取ってる。だけど変でしょ、お考えてみたら。買った人を検証するんだったら分かるね。しかし八神城は負けたんです。殿様は殺されたんです。それを400年だって検証してる。日本って国はいろいろあるんやなと僕は思いました。その大きな石碑を見るたびに